林常弘のハイパーロードク第9回目となりました。皆様いかがお過ごしでしょうかいやー、このところ寒いですね。冬本番といった感じです。今年は各地でホワイトクリスマスというところも出てきそうですね。ホワイトクリスマス、あ、今回のテーマ出てしまいました。といってもね、クリスマスにまつわるものではないんですよ。 ホワイトの方、白、つまり雪です。ということで今回は一般的にはあまり知られていない雪にまつわる素敵な詩をご紹介いたしましょう。北海道の女流詩人、大野由里子さんの作品をお聴きください。雪はただ、 白く降りて、雪は熱き思いあれど、底深く包める静かなる心なり。山々の峰に火のごとき風に吹かれ、いつかその心を育める。 よしや地上に思うことかなわずと嘆く人あらばとて雪はただ白く降りて静かなり大野由里子さんの詩言葉が美しくて静かで透き通っていて いろんなことを想像させてくれますよね。何か読んでいて、心が浄化されるような、そんな気がしてきますえ。残念ながら、わずか30歳で亡くなってしまったそうなんですが、他にも素敵な詩をいくつか書き残されています。ご興味のある方はぜひお読みください。それから、今回のこの詩をお教えいただいた安部美香子さん、本当に今回もありがとうございました。 皆さんもあこれいいなこれ林に朗読してほしいなという作品がございましたらどどしどしお寄せください。ただし著作権の問題がございますので作者の没後50年以上経ったものに限らせていただきます。もちろんねオリジナルで作っていただいたものをお寄せいただければ全く問題ございませんのでそちらの方も引き続き募集いたしております。 それではまた次回お会いいたしましょう。ハイパーロードク林恒弘でした。チャンネル登録もよろしくね。さよなら